ちょっと待って、右大臣ちゃん。ちゃん、財宝泥棒って何？いや、言葉の通り、その男が城の財宝を全てかっさらいおったのだ。あいつが嫌な予感。国の財宝でしょ、追わないの？命ある国民たちが救われた後では財宝も軽く見えてな。重いわよ。じゃあ私たちが取り返したら全部やろう。国の恩人に渡るなら本望じゃもん。ほんと、あんたたち、なんであいつ吹き飛ばしたのよ。なぜここで殴って縛り上げなかったの。怒ったナミさんも。ラッチャと探してらっしゃいよ。